よろしくお願いします。カジュアルトークで深層学習と自動医療診断を考えるというタイトルで発表させていただきます。電話決勝の手の会にしてもらうと思います。よろしくお願いします。まあ、簡単に自己紹介をさせていただきます と、島田と申します。で、学生時代はですね、ホンボリューショナルニューラルネットワークっていう画像診断の、ニューラルネットワークについて研究をしていました。周りからはオタクと呼ばれるほどそのことを考えながら生きていたような、学生生活ですね。で、画像認識とあと自然言語処理も少し、後半の方、学生生活の後半はやったりとかしました。今は本年会企業で、インターナル職を、させていただいております。で、かつ、全農研究者までの会の副代表というのをさせていただいているので、さっきも芦原さんの発表でもありましたけども、ぜひご興味が湧いた方はですね、毎週じゃないや、毎月、第2木曜日にミーティングをしているので、ぜひぜひいらしてください。で、なんかさっきも少しありましたけど、僕が今までどういう話をしていたかというのを簡単に紹介すると、先ほどのコンボリューションニューラルネットオタクという、こともありましたけども、そういう論文を64本はこうバーッとマシンガンで発表したりですとか、あとは、それ関係でも画像を作るやり方があるので、それに関して発表したりとか、あとはさっきの自然言語処理、画像認識のアプローチなんだけど自然言語処理もできてしまいます、日本語も理解できますよということを発表したりして、非常に周りの方から文句言われるという感じでした。で、これによって何が起きたかというのをちょっと身内じゃないことは分かりにくいので、補足させてください、皆さん。で、失われたカジュアル問題というのはですね、今年の2月頃に問題として表面化いたしまして、内容はまず多すぎると、64本もそんな時間内に発表できるわけねえだろうという話が、あって、で、前回に至ってはですね、幹事の方がですね、僕の時間オーバー分をあらかじめ見越した上で、懇親会会場を予約するという、ウルトラファインプレーが飛び出すぐらいのレベルだったので、今日は見越してないということなので、しっかり時間内に収めようと思います。で、あとは、さっきまして、僕があまりにもカジュアルでない話をするので、運営会議で、毎月もう第2目標で、運営会議の方で、真面目に、カジュアルトークがカジュアルでないっていうことを、本当に1時間近く議論する事態になってしまいました。なので、今日はちょっとカジュアルを取り戻そうと思う、少し砕けた感じで、お話をするので、ご了承ください。よろしくお願いします。でですね、で、本題に入りましょう。で、今日はどんな話をするかと言いますと、機械学習は人の命を救えるんだろうかっていう、クエスチョンを僕からちょっと投げてみたいなと、思ってきました。僕はそもそもですね、医療画像診断とかそういうところに近い研究室にはいましたけども、僕の研究の中でそこまでそっちの方にアプローチをしてないので、で、その医学部にとかに見たわけでもないので、なかなか知識としては足りない部分はあるかもしれないですけど、機械学習やってた身としては、やっぱりそういうところ、人を救えるっていうところまでやっぱ持っていくのが一つの夢かなというふうに思っております。で、なぜかっていうと、やっぱど人間って疲れるし寝ちゃうし、例えばこれできるようにしないと、こう教育するとき仕事とか何でもそうですけど時間かかっちゃいますよね。でなんですけど、コンピューターであれば電気があって、でデータがあったりとかアルゴリズムがあれば、格段にそれが安定的かつ効率的に動作できるようになる、すごい夢のある話ですよね。で、で今日は、そういうのを頭に入れながらですね、がんの自動診断っていうところ、特に、画像でいうと皮膚の悪性黒色腫という病気があります。メラノーマと呼ばれているものですが、そちらの分野が非常に活発に研究されています。なので、その辺のトピックを中心にですね、がんの自動診断と画像認識の今の、そして課題が何なんだろうかということをちょっと簡単に説明したいなと思っています。で、課題を出しておくだけではあれなので、もう自分なりに克服するアプローチをまず考えてくるなり調べてくるなりしてみたので、それもちょっと話をしようかなと思います。で、一応こういう形式的な一応ご留意くださいということで、今日のお題目ですけども、まず最初、線虫派とディープラーニングでなんじゃこれって話からこうイントロをさせていただいて、で、今状態っていうのを見てたら、じゃあ本当にディープラーニングは医者になれるんだろうかっていうのを、ね、話をしたいと思います。で、線虫派とディープラーニング、これ何のことでしょうかというと、これ実は今現在
乳がんを診断することができるとされている人、人じゃないね、なんだ、虫と、鳥と機械です。で、まああのまあ、女性の方は身近な問題だと思いますが、男性の方もですね、乳がんの診断を受けないといけなくなったと、自分が乳がんかもしれないと思った時に、線虫か歯とかディープラーニングの診断どれか一つ受けられますよと言われた時に、あなただったら何を信じますかというのをちょっと一つ聞いてみたいんですね。で、一応まあ参考までに右側にこう線虫なんかは再来年ぐらいに必要化される、で歯となんか画像で乳がんの細胞画像を見て、がんだとすぐのかな、確かそう。本当にやるんですよね。一匹でやるよりも一羽でやるよりも四羽でやるほうが性能がいいってことまで分かってる。真面目な話じゃないですか。ボールポイントじゃないですからね。であとはディープラーニング、さっきもいろいろ話がありました。でちょっとね聞いてみます。線虫だったら信用してもいいかなっていう人。線虫派多いですね。なかなか鳩だったら信用するよっていう人。さすがに鳩はいない。なるほど。ディープラーニングだったら信用するよっていう人、これちょっと少ないですね。なるほど。だから線虫が優勢で、次にディープラーニングで鳩はゼロと。でこれ実は同じデータセットで評価をしないので、一概にどれの方が優秀なのかどうかっていうのは実は、コースつけることはできないんですが、3種法とも、人間の、それなりのベテランレベルの方と同等またはそれ以上の性能が出るということが確認されています。でアプローチはいろいろあるんですけど、今日はですね、だから上の2個は生き物なので、やっぱりさっきの話を減らしなくても、やっぱマシンやらせてみたいねっていうところでディープラーニングの話を中心にしたいと思います。でまず問題の難しさを知りましょう。皆さん ご存知の方たくさんいらっしゃると思うんですけども、でですね、この4つの画像をこう示しました。これ全部ホクロか、メラノーマのグラフなんですけども、で4つのうち2つが、メラノーマ、悪性黒色物質です。でちょっと自分の中で頭で4分の2どれとどれだろうってなんとなく頭に置いといてください。全部当てた方は表彰します。でいきますよ。トン、左上と右下が実は、メラノーマと呼ばれる生検をちゃんとした結果のものです。これは、ちなみに両方とも当たったよって方、所長ですね。今日プロフェッショナルな方がたくさん来ているということはこれで僕はよく分かったので慎みながら発表したいと思います。僕からしたらはっきりと分からないですね。これ見ても他にも実は僕何枚かメラノーマの画像を見てからこれやったんですけども、僕は左上と左下がメラノーマってこう思ったら違ったという残念な感じだったんですが、非常に熟練した医者の方でもベストコミュニケーションで8割弱ぐらいというふうに言われています。かなりすごい方でも、9割いっぱいいかないぐらいの例になっておりますけれども、こういう問題を本当にディープラーニングが学び込ませることで解けるんだろうかというところについて少し議論をしていきたいなと思います。はい、ということで画像認識 と、自動診断、特にメラノーマ診断の現在について少しお話をします。でですね、画像診断メラノーマの話っていうのは非常に歴史が比較的ある分野です。で、データもそれなりに集まってきている状況で、どういうことが今起こっているかというと、実は去年からですね、悪性黒色腫の自動診断コンペティションというのが、始まりました。これはみんないろんな研究所で、研究していて、でそれぞれ持っているデータセットもバラバラなので、実際のところどこの大学とかどこの研究機関が使っているやり方がいいのかどうか、ちゃんとみんなで競い合って決めましょうというところで始まりました。で、去年からスタートしまして、今年も4月に、3月から4月に行われましたけども、2016年はもう向こうに出ましたよと。でこれどういうふうに分けられているかというと、領域をまず分割するっていうか、要は、ここが実は病変部位なんですが、それの領域をまずここだよっていうふうにこう取っておこさせる、タスク。でもう一つは、病変パターン、2
2つないしは3つの非常に典型的な病変パターンが存在するので、それの場所を当ててください。これちょっと黒つぶれちゃって見づらいですけど、左、一番左の体が、オリジナルの画像です。ダーモスコープという顕微鏡で見ている画像なんですけど、真ん中をとりあえず置いておいて、一番右に実はこうちょっと緑色とかでこう薄く塗られている箇所があります。そこが、人間の医者の方が、診断の時に手がかりにする、場所とされているところ、非常に典型的なパターンが出ているというところの場所になります。でこれをどこに典型的なパターンが出るか当ててくださいというタスクが病変パターンを中心です。でそれと、診断という、3つのタスクを解くというものになっています。別にこれ診断だけチャレンジしてもいいし、全部3つチャレンジしてもいいという形になっているものであります。はい、で具体的に中身どういうものになっているかというと、2017年バージョンでは374枚のメラノーマ画像と、下の方は良性の画像で254枚の、いわゆる老人とかに出ているイボの画像 と、1372枚の、健全な何でもない心の画像という構成になっています。でちなみに今年の、コンペティションはですね、めでたく日本チームが2回目にして、初優勝という結果になっています。診断だけなんですね。これ機械学習をされている方はうんと思うわけです。このデータ構成を見て、要はこれを検出しなきゃいけないのは374、下はピックアップしなくても大丈夫というものですけど、よく考えてみると一般物体認識、犬とか猫とか車とかを認識するタスクって大体今最新のデータ設定10万枚超えてます。で手書き文字認識が8とか9とか、この書かれた演説書かれたら9ですよとか1ですよとか認識するんですよ。5万枚あるんですよ。それと比べてしまってもはるかに、まず桁数がまず違いますよね。はるかにデータが少ないというのが実は現状であったりもします。ただこの中で、皆さんアルゴリズムを競わせて戦います。であとで、ちなみに僕が出た話をさらっと終わらせたのは29日中21位だったっていうしょうもない結果だったからなんですけど、一応載せておきます。で、こういう状態なんですが、実際にどういうものが出来上がってきているかっていうと、スタンフォードのチームが作ったものだ と、これは1月に出たのかな、スタンフォードニュースに出てましたけど、性能自体はもう皮膚科医と比較しても匹敵するレベルです。一番左のコンフュージョンマトリックスが CNN のアウトプットした、でこれ実際には9クラスの分類問題を飛ばしているんですけど、9種類のさらに細かく症例とかを分けて分類させた結果が、で一番左が CNN で、右の、2つが、皮膚科医の、結果になっています。でもこれ、要は横に斜めにこう濃いのが出てれば正解してるよっていう、ところなんですけど、この人はちょっとここだったら難しかったみたいな感じのここから読み取れますけれども、これと見比べてみてもはっきり言って CNN とほとんど性能が変わってないのはこれが分かると思います。実際こういうレベルまで来ています。すごいっていう今流行りのキャラクターの言葉ばかりですごいわけですね、単純に。で今ね、確かにこのレベルまで来ているわけです。じゃあ本当にじゃあディープラーニングはお医者さんになることができるんでしょうかっていうことですね。しかしながらさっきもお話ししましたけど、データもない、根拠もないと。で、医学の知見との対応も、なかなかできていないというのが実は現状です。性能は出るけど。よくわかんないけど、正解してる。どこ見てるのか正直あまりよくわかってないというのが現状です。で、さらにもっと言えば、メラノーマっていうのは非常に歴史が、すごく前から取り組まれてきているようなタスクで、ようやくデータ数なんですね。で、ということはデータ数がもっとない症例に適用する、他の病気に適用するのってすごく難しい。エンジニアとか、技術者って僕から言わせるとすごく難しい。で、なので、これがまず一つの一瞬としてあって、2番目として、根拠を提示するシステムも今、調べた限りは見当たらない。で、ディープラーニングだと、ただ画像を投げて、
これは陽性、陽性じゃないとかって、ラベルとも対応させるだけなので、これまでの医学的知見って生かされてないんじゃないのっていう問いがここに出てくるわけです。でもっと言えば、医学根拠、医学的な根拠を示さないってどういう問題が出てくるかっていうと、ディープラーニングには、アドバザルエグザンプルっていう、誤認識を起こすような、なんかこう、ノイズが、実は、物理的に存在するよということが言われています。でそういったノイズが乗って人間には違いが分からないようなノイズが乗ってるのに間違えるって結構問題だよねというところで信頼性にもかかってくるわけですね。でさっきのキャラクターの言葉を借りるとまあでもアルゴリズムが説明苦手な言葉がいろいろあるからしょうがないよねって言いたくなる気持ちもあるんですがこんなこと言っちゃダメなわけですね。もちろん命がかかってるわけです。じゃあどうするかっていう話になってくる。でまずデータがない場合、データがないんだったら頑張って増やすしかないよねって話になるわけです。でどうやってみんな増やしてるかっていうと、データオグメンテーションっていって回してみたりとか、あとは色をちょっと変えてみたりとかして従来はデータを増やしています。でこれだけだと全然増えないっていうのと、あとは面白くないので、最近ではどういうことがやられてるかというと、このデータを増やすときに医学的な知見っていうのをちゃんと適用させようよという研究が、今年に入ってようやく出てきたというところです。これどういうことかっていうと説明すると長くなるので簡単に言いますけど、このほくろの領域を取ってきてあげて、でこれの長軸、楕円の長軸を検出して、要は細長くしたりとかべちゃって潰したりとかっていうことを、させてあげます。実はこの模範のこの長軸については医学的に、メラノーマと、ところに関係があるとされているファクターなので、これに関係するようにデータを発行して増やしてあげるという取り組みが今なされています。でもっと言えば、じゃあもうメラノーマの画像自体もないと、そうしたらじゃあ他の画像も使ってしまえという発想になるわけですね。でこれはトランスファーラーニング、変革種、例えば鼻の画像とか何でもいいわけです。何でもよくて、すごくプリミティブな画像特徴量っていうのを取ってきてあげて、でそれを学習させた上で最後ちゃんとメラノーマの画像が識別できるように再度学習させ直すということをします。脳の視覚に関して詳しい方は多分知ってる人いるかもしれないですけど、初期視覚野のところっていうのはすごくシンプルな特徴量になって、特徴抽出器になっているので、まずは、物量ですごく汎用的な特徴量を学習させて、そこからメラノーマに特化したのにフィットさせてあげるっていうイメージですね。こういうのをやってあげたら性能が上がるよってことも、去年今年と報告され始めているわけです。あとはね、ちょっとさっき思いつきで思ったんですけど、GAN っていう画像生成手法が、実は最近流行ってます。でそれで GAN の画像を生成できないかって、ダジャレを言いたいってこう入れたわけじゃないですよ。GAN っていうのは非常に今最近実用的になってるので、GAN で GAN 画像を生成しようねっていう、いうアイデアもできるんじゃないのっていうのは僕将来に思ったりもします。やってみたい人はちょっとぜひやってみてください。であと、医学的な試験そうでやらないといけなかったねってところ で思い出してみると、さっきいやあなたコンペティションの説明で病原パターンの抽出タスクあるよって言ったじゃんって話なんですよ。確かにあるんですよ、病原パターンの抽出。要はこれ医学的知見対応なので、これやってればいいじゃんって話なんですね。でということで、僕さっきのコンペティションのページってランキングをさっき見てまいりました。2017年4月28日現在、なんと3人しかやってない世界にこれ有識自体ですよ、本当に。しかも下の2人大学同じですから、ね、多分同じラボなんでしょうね。実質2期間ですよ、やってるの。これめちゃめちゃやばいと僕は思っています。なので今なら皆さんこれ1位取れるチャンスなので、ぜひ腕に自信のある方はこれ本当にやった方がいいと思います。ぜひ皆さんやってくださいっていうところです。であとは最後にディープラーニング その根拠 の見える化をちょっとしたいって話になるなってくると、今まで使えそうなところをさらってみると、例えば画像を入れてそれに対応する言語をアウトプットするっていうこともできるようになってきているので、そういう取り組みなんかも使えるんじゃないかなって思ったりもしています。で他には、そもそも CNN が見ている場所をピックアップしてあげようっていう、アルゴリズムも出てきています。だからこれ実は
上はなんか猫どこにいるのって聞いて、この辺に猫いるよねっていうのを、言わせるタスクで、上は犬どこにいるのって、犬この辺じゃねって言って、ちゃんと犬って正解しているタスクなんですけど、こういうアルゴリズムも出てきてるし、なんか8と3の違うところみたいなのをちゃんと学習させましょうよっていう、重要な特徴量どこかっていうのを学習させましょうよっていうアルゴリズムも、この辺も去年今年に入って、行われるようになってきてます。ただまだまだ数字とか一般の画像なので、医療画像もまだまだ適用されてない段階なので、これも非常にチャンスだと思うし、やっていかないといけないところだろうというふうに考えています。はい、で多分報告ぴったりしたんですけど、まとめますと、線虫ハトディープラーニングというキーワードを今日覚えて書いてほしいんですが、医者以外の診断どこまで受け入れられるんですかってところにまず立ち返って、エンジニアの人はディープラーニングでがんの診断問題を解く必要があるわけですよ。信頼されるシステムを作りましょうねっていうことを言いたいわけです。で、でかつ線虫とハトに勝とうねっていう話です。で、まあ、今 の, 現在の状況を見てみると、まあ、コンペティションとかようやく行われるようになってきましたと。で、皮膚科医レベルの技術っていうのは数値としては出てます。でしかしながら世の中に皮膚がんだけじゃなく大量のがんがあるし、他にもたくさん病気がありますので、データ量って問題をどう克服していくかっていうのを考えないといけません。さっき芦原さんも同じようなこと言ってましたよね。で、さらに、まあ、一番最初の話にも戻るんですけど、自分たちがちゃんと信頼できるような、自動診断システムを作らないといけないわけですから、診断根拠の提示とか医学的知見、もっと医学的知見すごい溜まってるので、それ生かさない手はないと思うんですね。ただただディープに走るだけじゃなくて、その中で一つなんかこうなんか工夫じゃないですよ、さっきのデータオブメンテーションみたいなマッチングとの話っていうのもどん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 取り入れると、どんどんこの分野は良くなってくるんじゃないかなって調べて思いました。